それは戦ってからのお楽しみだ。お前に背中を預ける時が来るとはな、ルフィ。一緒に行こう。頼もしい戦意だ。遠くの敵は頼んだぞ。俺暴れるから。それだけで大層な土産だぜ。用事の水を持参した。後で飲もうじゃねえか。終わったら宴と行こうぜ。黒ひげティーチ、まさかお前と組むとはな。ここは一つ共闘と行こう。ここは俺の顔を立てて。そう言われたんじゃ俺も本気を出すしかねえ。ちょっとでいいのか。だったらその時は止めてみろよ。それはお互い様だろ。俺たちが勝った暁には宴だ。お前みたいな子と一緒に暮らすとは。任しとけシャンクス。鷹の目もどういう風の吹き回しなんだろうな。シャンクス頼む。デカッパだ。どれくらいか試してみるか、ルフィ。シャンクス、お前は命の恩人だけど、サボにもエースにもなかなか勝てなかったけど、俺だって強くなったんだ。ある海賊について話が。それだけで大層な土産だぜ。領事の水を持参した。鷹の目もどういう風の吹き回しなんだろうな。悪い冗談だな。やるとなったら本気で行くぜ。できるものならやってみな。俺がそうしたかったからしただけだ。勝負でもしに来たか。鷹の目のところに転がり込んだってのは。止めてんなら感謝します。お前に背中を預ける時が来るとはな、ルフィ。巻き込みやがって。俺の分も残しとけよ。それだけで大層な土産だぜ。はあ、分かんないね。シャンクスは俺をバカにして遊んでるだけなんだ。領事の水を持参した。後で飲もうじゃねえか。お、一番隊マルコじゃねえか。クロコダイル、クマみたいなやつ。だったら宴だ。たまたま敵が同じなだけだ。俺は勝手にする。もちろんだ。来るとはな、ルフィ。領事の水を持参した。お前に背中を預ける時が来るとはな、ルフィ。あれやってくれ。よろしく頼むぜ。遠くの敵は頼んだぞ。それだけで大層な土産だぜ。領事の水を持参した。うちに入らないか。立派な海賊になってな。